はい、こんにちは、森です。今日は、コートが取れたので、久しぶりに練習試合をしたいと思います。今日はいいとこ見せられるかな。どうでしょう。お相手は幸次郎さんです。よろしくお願いいたします。こうちゃんです。お願いします。今日のテーマはミスを恐れずに振り抜く。ミスを恐れずに振り抜くことです。振り抜くためには、早い準備をしてしっかり打点に入れるように今日はやりたいと思います。
1セット終わりました。結果としては残念ながら 1-6 でやられてしまいました。しっかり振り抜くといったところでは、まあまあできたんじゃないかなと。まあ引き続きこのテーマで頑張りたいと思います。2セット目お疲れ様でした。というわけで結果としては1-6、0-6、3-2ということで時間切れになってしまいました。だいぶね、後になって調子出てきた、ね、でもねやっぱりね3セット目ね意識したことはね、打った球をね見てないでアクションがねやっぱりで自分からどんどん打ったらもうすぐに、次の打つぞっていう心構えをしたら前までは追いつけなかった球もやっぱり追いつけるようになったりだとか早めにちょっと打点が入ることができたかなってそれはやっぱりすごく大きかったですかね。そうだね、やっぱり意識でもって準備が違うね、変わりますね。まああとはやっぱり、もう少し体力をつけて、もうちょっと動けるようにしたら、3月16日じゃなくて3月14日は優勝できちゃうんじゃないかな。今の調子ができます。調子だ後半戦はねもうほとんど僕はやられてたもん ね前に出てきたもんね。ちょっとね良かったのあったんだけどね、前半とは全然違う。やっぱり心構えだ、ね、心構えよしちょっとね今日は掴んだものがあったので今日はいい練習できました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。今度はこうちゃんに勝つからね。ここのとこずっと負けないように頑張ります。ずっと負けちゃってるからね。こうちゃんこう見えてもねもう64歳なんですよ。今年65。まだまだ元気です。